Peggy 12. 人類はこの木に全てを生産する。何をするつもり？エルフェルトがジャスティスと融合すれば世界が滅びる。私が一人で行く。被害は少ない方がいい。時は来た。全ての真実を語るその時が。ゴールは間違ってなかったって。慈悲なき刑事は彼の力を待ってはくれない。でもシェント君、何か手伝えることあるかもしれないよ。世界自身が乱れている。間違いないんだ。絶対覚醒世界の頂点をする。我々の一つの物事を見続けることは難しい。そのような愚かな存在でも人間を愛していますか？あの男の力を借りよう。今度こそ決着をつける。エルフェルト、最悪の予想が当たってしまった。きっちり返してもらうぞ。エルフェルトは